道の駅こもり歌の里いつきに、バイク仲間5名が集まった。どこへ行くのかな？出発。今日は天気も良くて暖かいから、バイクで走るの気持ち良さそうだね。そうだね。だいぶ暖かくなってきたぜ。でもどうした？ここ五木村は山奥だから、平野部が暖かくても、この辺りはかなり寒いよ。そうなんだ。それでも日が照ってるから、幾分マシだけどね。天気が良くて良かったね。バイクには天気が大きく影響するからね。ところで前を走っているバイク、ハーレーっぽいけど、なんてバイクなんだ？あれはホンダのシャドウってバイクで、新しく加わったメンバーが乗ってるんだ。大きく見えるね。大きく見えるけど 400cc の、中型のバイクなんだ。大型のバイクだと思ってたよ。なんだか、コーナーが曲がりにくそう。アメリカンタイプの大きな車体だし、特にシャドウの低くて幅広のハンドルは、コーナーは苦手かもね。ところで今日の目的は？ラーメンを食べに行く。どこにラーメン食べに行くのかな？五木村から国道445号を通って、相良村までやってきたんだけど、このまま人吉まで走って、青い阿蘇神社の近くにある、ハオライラーメンを食べに行く。ああ、ハオライラーメン。ボリューム満点で美味しいもんね。だからいつも満席なんだ。でもハオライラーメンって、2020年7月の豪雨で被災したんじゃなかったっけ？そうなんだ。あの時の洪水でハオライラーメンも、濁流に飲まれて被災したんだ。でも1年半ぶりに復活し、今年の1月11日に再オープンしたんだ。それは良かった。待望の黒ラーメンが、復活したんだね。またあの黒ラーメンが食べれるぜ。いつの間にか人吉市内に入ってたみたいだね。右手が国宝の、青い阿蘇神社だよ。ここも一昨年の洪水で、随分被害があったんでしょ。そこの赤い橋の欄干、未だに壊れたまんまだからね。大変だったんだね。自然の猛威には抗えないね。ハオライラーメンは、青い阿蘇神社からすぐなんだ。だったらもうすぐだね。うん。もう着いた。到着。再オープンしたばかりで、綺麗なお店だね。どや？おお、うまそう。うまかったぜ。私にも食わせろ。山盛りのラーメン食べて、お腹もいっぱいになったことだし、次の目的地へ向けて、出発。次はどこだ？青い阿蘇神社だ。すぐ近くだね。そうそう。すぐ近くだから、あっという間だったよ。もう着いたぜ。青い阿蘇神社に来るのは、今日で何度目だ？多分5、6回は来てると思う。やはり人吉といえば、青い阿蘇神社が有名だから。人吉へ来たらここへ来ることが多くて、いろんな人たちとやってきたよ。そんな何度も来ているなら、ご利益があるといいね。ご利益があるように、心を込めてお参りしてくるよ。お参り終えて出発だ。何を願ったんだ？バイク仲間全員の、交通安全を願ってきたよ。それは大事だね。せっかくの楽しいツーリングも、事故が起きたら台無しだからね。安全第一で運転しないとね。熊川を渡るぜ。一級河川だけあって、大きな川だね。
この大きな川が氾濫したんだから。怖かっただろうね。この付近一帯は、甚大な被害を受けてるから、とても怖かったことだろうね。前の二人、何かを指さしてるぞ。英国寺だよ。ここが幽霊寺ってことを、後ろのライダーに教えてるんだ。幽霊の掛け軸があるとこだね。そうそう。ここのお寺の和尚さんが書いた、幽霊の絵の掛け軸があることで、幽霊寺として有名なんだ。随分山の中を走ってるね。次はどこへ行くんだ？このまま山奥に進んで、おこばへ行く？大畑と書いておこばって読むんだね。そうそう。地元の人でないと読めないかもね。で、おこばに何があるんだ？おこば地区にある人吉梅園に行くんだ。梅の花は2月下旬から3月上旬が見頃だから。ちょうど今がいい時期かなということで。梅の花を見に行くんだ。こんな山奥に人吉梅園があるんだね。3年前に一度行ったんだけど、その時はすでに時期を過ぎてて、梅の花はもう見れなかったんだ。だったら今日はその時のリベンジってことかな。まあ、そういうとこかな。ところで先頭を走ってる女の子、あまりにもシャカシャカ走るもんだから、後続車がついていけてないぞ。確かに、後続車がついていけないほどの、素晴らしい走りだね。あれだけ走れれば、来週のサーキットデビューも心配ないぜ。前を走ってる女の子、サーキットデビューするんだ。来週、大津町にある HSR 九州で、サーキットデビューするみたいだぜ。なかなかやるじゃないか。走行しているうちに、そろそろ人吉梅園に着いたんじゃないか？花見客の車があちこちに止まってるぞ。そうだね、この辺り一帯が、人吉梅園だね。でもあんまり花は咲いてなさそうだね。ちょっと早かったかも。でもせっかく来たんだから、咲いている花を探して楽しもう。そうしよう。ほら、咲いてたぞ。ほんとだ。梅の花が青い空に生えて、綺麗だね。だろ。次はこの先にある、おこば駅に行くぜ。おこば駅って有名なのか？おこば駅は日本で唯一、ループ線とスイッチバックを合わせ持つ秘境駅として、鉄道マニアの間で、人吉の人気スポットになっているらしいぜ。そうなんだ。それにおこば駅は夏目友人帳に出てくる、森口駅のモデルになってる駅でもあるので、夏目友人帳の聖地としても有名なんだ。そうなのか。それは行ってみたい。それにしても、結構山奥にやってきたね。山奥にあるから秘境駅なんだろ。なるほどね。でもこの林を抜けたら、視界が開けてきて、桜並木が見えてくるんだ。見えてきた。そしてこの桜並木に並行して、スイッチバック用の線路を敷いてあるんだ。そうなんだ。駅舎が見えてきたぞ。ここがおこば駅だよ。かなり古そうな建物だね。相当年季が入ってそうだね。到着。おこば駅だ。たくさんの名刺が貼ってある。ここに名刺を貼ると出世できるらしくて、多くの人が名刺を貼っていくらしいぜ。駅舎の中にも、たくさん貼ってある。みんな出世したいんだね。ホームに出てみた。ここも人吉市なんだね。そうみたい。ホームから見た駅舎だ。顔出しパネルもあるね。顔出さないけどね。ここは視察船開業時に建てられた、保線詰め所をリノベーションしたレストランで、ループ船の素晴らしいロケーションを見ながら、食事を楽しめるそうだ。ここで食事はしないのか？ラーメン食べたばかりだからね。そうだったね。
では帰ろう。まずはこの林を抜けて人吉の市街地へ出て、それから国道445号を走って、帰りも道の駅こもり歌の里いつきで休憩して、その後宮原いつき線を東洋村まで走って、みんなと別れて私は国道3号を北上する。他の人たちは？他の人たちは多分、国道443号を北上して、三郷方面へ帰るんじゃないかな？三郷といえばついこの前、日本一の石段に登ってたけど、足の筋肉痛は治ったのか？いや、まだ痛い。しばらくふくらはぎに、湿布を張りまくってた。普段ほとんど運動してないからだ。確かに。日頃の運動不足がたたって、ふくらはぎがパンパンになったぞ。走行しているうちに、道の駅いつきが見えてきたぞ。もうすぐだね。あそこで休憩を終えたら、その後流れ解散だから、ここでお別れの挨拶をしておくよ。今日も楽しいツーリングをありがとう。ありがとう。これからもお花見ツーリングや、ランチツーリング楽しみにしています。では、またねー。またねー。